本日が2月8日金曜日、ただいまのお時間が午後6時を回ったところです。本日のお相手は私佐藤博之と、制作部の中村雄一と林貴子です。よろしくお願いします。久しぶり。お久しぶりです。貴子ちゃん、はい、久しぶりだね。はい、今はお休みですか？お休み中でございます。ちょっとねびらにいたところ、はい、ちょっと貴子ちゃん、ちょっと今からチケットインフォメーションやるんだけど、はい、お邪魔しちゃいました。はい、今は自堕落な生活を、うん、ちゃんとね、こうアルバイトにしてます。はい、ね、年末で ねお芝居行こう終わって、はい、お正月は田舎に帰り、帰りました。お餅いっぱい食べて、はい、猫ちゃんと遊んで、よくご存知で。まあ私大体そうです。お家帰ったらもう、そうだね、はい、猫ちゃんと遊んで、うん、ご飯いっぱい食べて、うん、まあリラックスして、まあダラダラしてこっち戻ってくるっていう。猫ちゃん覚えてた？元気だった？元気でした。本当？もうでもすごい太ってて6.6 キロもあるんですよ、体重。大きいですか？結構重いよね。かなり重いですよ。重いよね。はい、すごい大きい。 6.6 キロ、あ、真っ白な猫だよね。はい、そうです、そうです。そう、一瞬もタカちゃんのブログ見てるとさ、はい、ほぼ毎日猫登場するからさ、あれ飼ってんだっけなと思って。一瞬そう思いますよね。そう思う。毎日お父さんが、うん、なんか写メを送ってくるんですよ、私に。偉いお父さんだね。自分の写真返してるの？自分の写真。私のはちょっと送らないの？はい、お父さん寂しい、寂しそうじゃん。お父さんだけちょっとこういろいろお家のね様子をこう送ってあげたいのに、私は今こんな感じだよ。恥ずかしいですよ。いいんじゃないですか、お父さんそれを待ってるんじゃないですか、もしかしたら。そうかな、ね、猫あげたのに、タコ子は俺に写真全然何も送ってくれないなって思ってるかもしれない。思ってるかもしれない。じゃあちょっと今日送ってみて、送ってみて、送ってみます。どういう反応するか、その反応どんどんあってなるかもしれないですね。そんなことは、はい、ちゃんといきたいと思いますね。はい、まずは何からお伝えするかと言いますと、こちら、にゃん、キャラメルボックスハーフタイムシアター、隠し剣鬼の爪と盲目剣こだま返し、こちらがですね、東京公演が2月23日土曜日から3月10日日曜日まで池袋サンシャイン劇場で上演されますと。こちらは今どんな状況でしょうか？はい、こちらですね、東京公演は最終日3月10日日曜日、14時と、はい、15時半、こちらのステージだけ一旦ご予約締め切らせていただいております。お、ただ、もしかしたらですね、キャンセル待ちでちょっと出せるかもしれない的なことをこの公演の担当者が言っておりました。はい、まあ出せる場合はまた改めて告知をさせていただきます。うん、はい、他のステージですね、2月23日土曜日から3月9日土曜日までの公演は全ステージまだ、電話でもインターネットでもご予約受けたまっておりますが、なるほど、はい、やはり土日のお昼の回ですね、こちらは混雑してきておりまして、うん、はい、2階席などでのご案内になる可能性がございます。はい、はい、まあ、すぐになくなってしまうことはないかと思うんですけれども、土日しか来れないという方はお早めにご予約ください。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。続いて大阪公演です。はい、大阪公演は3月14日木曜日から17日日曜日まで、はい、サンケイホールブリーゼで行われます。こちらは今どんな状況でしょうか？はい、こちらもですね、やはり土日のお昼の会、大変混雑してきております。うん、はい、ちょっとですね、今回ステージ数が、まあ、少ないんですね。おととしのハーフタイムシアターなんかと比べても、うん、少ないので、土日夜の回も含めてちょっとお席の方の埋まり具合がなんていうんですか、早いというか、はは、はい、なので、はい、こちらも早めにご予約いただいた方がいいかと思います。はいはい、逆に平日は、木曜日金曜日ですね、はい、こちらの2ステージというか2組は、うん、はい、まだまだ大丈夫な感じです。1階の席でもまだ今ならご感激いただけるかと思いますので、はいはい、そういった意味でも早めにご予約ください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。こちらも稽古がですね、もう半分、はい、過ぎましたかね。過ぎましたよね。そうね、あっという間でね。早いですよね。はい、その毎年ハーフタイムシアターの稽古というのは、その前後半で1日を分けて、1チームがだいたい5時間ぐらい、だいたいそれぐらいですよね。だから普通の稽古に比べて短いんですよね。はい、普通はそのだいたい2週目3週目からは1時10時とか1時9時になって7、8時間やるんですけど、だからやっててあっという間ですね、1日が終わるのが。あ、早いですね。うん、その縦がね、はい、結構あるんですよ。
そうなんですね。ボリュームが、すごい楽しみ。そうそう、縦返しだけでも結構時間かかって、うん、結構大変なんですよ。それをね、1日2本やろうっていうね。うわどんな技が出るか、ね、楽しみなんですけれどもね、こちらも頑張ってまして、まあ、盲目拳児玉返しの方の僕稽古には参加していないので、入れ替わりの時の盾を見るだけなんですけど、はい、そっちもなかなかね、かっこいいですよ。おお、なるほどねっつって、こういう風に作るのねっつって、はい、楽しみだね。そうですね。隠し鬼の爪の方はね、僕出てるんですけど、はいはい、何箇所なんだろう、本当にね、はい、2時間のお芝居と同じぐらいの、うん、あ、そんなボリュームあるんですか、うん、あるある、すごい、そう、ものすごいやってる、見応えたっぷりですね。そう、もうで、俺足の裏がもう、なんだろう、もうそろそろ、ああ、裸足でやるから、まあね、そう、皮が剥ける感じになってますね、うん、はい、そうなんですよ。手もね、こうちょっと豆できたり、ペンダコみたいな、あ、本当だ、丸くなってます、ここ、そうそうそう、剣に見えるかな、あ、もしかしたらここにできないといけないかもしれないけど、いやでも、ね、どこが正しいか分からないけど、そうやってるんですよ、はい、まあ、縦だけじゃないですけどもね、そうですね、ストーリーもなかなかありますので、いろいろ、はい、あの、いろんな見どころありますので、ぜひぜひこちらの方、まだ平日は、はい、まだまだたくさん来ていただきたいと思いますので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。続いて、はい、こちらが情報公開になりました、なりましたね、はい、キャラメルボックス2013スプリングツアー浪花雑貨店の奇跡、はい、こちらがですね、東京公演が5月11日土曜日から6月2日日曜日まで、池袋サンシャイン劇場で上演されます。こちらの前売り開始は3月17日日曜日午前10時からとなっております。そして、神戸公演が6月9日日曜日から16日日曜日まで新神戸オリエンタル劇場で上演されますと、はい、こちらの前売り開始は4月7日日曜日午前10時からとなっておりますと、はい、これは林さんも、そうなんです、はい出ちゃいますね、これ多分、はい、稽古初日緊張すると思う、多分すごい緊張すると思います、間空いてるんで、ね、意外と空くんだよね、すごいドキドキしちゃう、1年間で春と夏とか夏と冬とか、まああれなんですけど、その1回年またぐとね、はい、えらい空いてる気するよね、します、1月がまるまる公演ないこともありますからね、そうなんです、そうなんですよ、はい、だからこれの稽古が5月11日が1日とは1月ぐらい前だから4月とかでしょ、4月の上旬とかですもんね、だから本当にまるまる4ヶ月半とか稽古しないわけでしょ、はい、ドキドキ、絶対手震えますよ台本持つ手がこんななんて、わかるわ、今でも本当に初日とか嫌だもんね、ねえ、もうこの第一声がすごい緊張するんですよね、そう今回のこのハーフタイムシアターの台本配る時はみんな一斉に漢字を調べ始めるっていうでもわかります、読めないしないかなって、ね、そう、たまに、ね、こう読むじゃない、うん、現代ではこう読むけど、あ、もしかしたらその時は違う読み方だったんじゃないかって、いろいろ考えたりとかして、難しい、そうそうそう、固有名詞も難しかったりしますね、そうですね、名前とかも、そうそうそう、かといってこっちもね、いろいろ分かんないよ、うわ俺もまず漢字、自分の漢字調べるもん、これ合ってるかなって私もめっちゃやりますそれ、ね、三浦さんが大体ね、その無視してやってね、やってるの間違いですよ毎回毎回、多いね、はい、あれはこちらも楽しみにしていただきたいと思います、よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします、はい、続いて劇団の客演情報に行きたいと思います、はい、バン、渡辺杏里出演夏季休客女体シェイクスピア003発情ジュリアスシーザー、こちらですね、はい、2月21日、木曜日から3月3日日曜日まで、こちら、子供の城青山演劇劇場で上演されます、はい、これが東京公演で、はい、大阪公演が3月14日木曜日から17日日曜日まで、大阪にありますインディペンデントシアターセカンドで、新潟公演が3月20日水曜日にリュートピア新潟市民芸術文化会館劇場で、最後三重公演がですね4月6日土曜日と7日日曜日に三重県文化会館小ホールでそれぞれ行われますということで、はい、はい、4カ所も、そうなんですね、すごいね、すごい、うん、4カ所も回ったことない、夏季休客さんは結構積極的にね、地方に、そうですよね、ますね、いろいろ、これも、女性だけでやるシェイクスピアの第3弾ということで、今回ジュリアス・シーザー、はい、前2作もなかなかの動きっぷりでしたけれども、ね、いやー、本当にすごい運動量ですよ ね毎回、あれ大変だよ ね本当に、でも見てる方はやっぱり面白いですよね、まあ、あれだけ動きがあると、うん、
みんな若いから ね, ねみんなほぼ20代でしょ、うだって、ね、多分いや、そうだと思いますよ、20代ですよね、実際そうだと思います、本当に、うん、もうだってもう今やってる稽古場20代何人いるんだろうって言って数えちゃいますか、そうだよ、え、でも本当に、え、そうだよ、だって、うん、僕年男だしね、わあ、そうだ、なんか自分が36になる年って想像つかなかったな、今まで、なんかでも佐藤さん36に見えないですよ、そう、はい、ありがとう何の話してるの、これの話、ジュリアスシーザーの話ですよ、だいぶそれましたね、うん、それちゃいました、はい、こちらの方もぜひぜひよろしくお願いいたします、はい、よろしくお願いします、続いてこちらも新しい情報ですね、はい、大森美希子出演、空想組曲ボリューム10虚言の城の王子、こちらがですね3月3日日曜日から10日日曜日まで吉祥寺シアターで行われます、ひな祭りから10日まで、はい、そうですね、これね、以前に多田直も出演した空想組曲、そうですね、はい、保坂さんはね、最近すごいご活躍されてますよね、そうですね、よく本当によく、うん、なんかいろんなチラシでお名前を拝見するので、梶本大輝もね、そうですね、以前お世話になりまして、はい、はいはい、今度は美子さんがどんな天然ボケで稽古場を笑わせてくれてるか違うのかな、もしかしたら稽古場だと大森さんでなってるのか、ね、猫ね、なってるのか、猫のね、立ち位置かもしれません、ね、キャラメルボックスでは、みこさんって感じですそうですよ ね, ね、本当だよね、本当にそんな感じか、今度は聞いてみたいと思います、こちらの方もぜひぜひよろしくお願いいたします、よろしくお願いします、続いて、こちらだ、はい、こちらスカイロケット第1回公演旅猫リポート、こちらがですね4月3日水曜日から7日日曜日まで新宿にあります、キノクニアサザンシアターで行われます、はい、キャラメルボックスから、坂口理恵、岡田さつき、菅野義和、石原由伸、前田彩、阿部常時の、以上1、2、3、4、5、6名が出演しますので、はい、ぜひぜひよろしくお願いいたします、よろしくお願いします、そしてこちらだ、バン、ただなおと案第2回発表会 GO+、はい、こちらがですね4月4日木曜日から7日日曜日まで、新中野にありますキャラメルボックスの稽古場スタジオニンバスで行われます、こちらの方、7人はい、全員いて、そのうち6人が出演者で、はい、7人全員が作演出をするというね、はい、すごいみんな書いたのかな、ね、もうそろそろ読み合わせがあるらしいですよ、2月10日ですね、10日、そうか、もうすぐですね、その日が、ま、あの前売りの一般発売なんですよね、そうです、その日にやるということで、はい、楽しみにしてください、よろしくお願いします、よろしくお願いします、そしてまたこちらもバン、新しい情報、岡田達也出演東京ハートブレイカーズサイレントフェスタ、こちらがですね、4月25日木曜日から29日月曜日祝日まで、吉祥寺にありますスターパインズカフェで行われます、はい、東京ハートブレイカーズさんもよくやられてまして、よくキャラメルボックスの、ね、劇団員が出演させていただいて、そうですよね、ありがたいですね、今回あわねさんもね、あわねさんも、はい、ただメガネでかけるかなかけるんじゃないですか、やっぱりね、阿部、はい、さんといえばメガネですから、はい、こちらどういう話か分かりませんけれども、こちらの方もぜひぜひよろしくお願いいたします、はい、よろしくお願いします、はい、というわけで、あっという間にお時間となってしまいました、早いですね、はい、本当に今ちょっとですね、あのチケットインフォメーションがちょっと不適更新になってるんですけれども、はい、ちょっとご了承ください、はい、こちらももし更新されたらですね、あのちょこちょこ見ていただいて、ホームページとかをあの更新されたらよく聞いていただけたらありがたいです、よろしくお願いします、というわけで、はい、お時間となりました、はい、また次回までお楽しみにしてください、それでは皆さんさようなら、バッハッハはい、ここからはキャラメルボックス PV をご覧の皆様のおまけコーナーです、はい、さてさて、はい、さっきですね一つ言い忘れたことがあるんですけれども、今回のハーフタイムシアター隠し剣鬼の爪と盲目剣児玉返しなんですけれども、はい、このですね前説、はい、が今日発表だったんですけど、企画がありまして、西川ひろゆきが出演するということで、はい、はい、題名がですね、感激前のちょっと愉快なご案内、西川ひろゆきのほぼ前説と、はい、いうことで、どういうことでしょうね、ほぼ前説ってね、前説っていうのはね、ほぼ前説、一応前説ですよっていうことで、はい、そうですよね、一応まあ前説です、はい、西川さんだからな、何するんだろうな、ね、はい、面白そう、ね、まず基本的なこととして、まず西川ひろゆきはこの公演には出演いたしません、うん、そうです、はいはい、出演者ではありません、前説に出るために毎日、まあ、あの劇場に来ると
ということで、はい、そうなんですよ、贅沢な話ですよ。毎日、しかも映像ではなく、はい、生の西川ひろゆきが、生西川がこう出てくる、どんななんだろうね本当に俺、西川さんが挨拶やってるなんて見たことないな。それこそでも旗揚げ公演ではねやってたそうですけどね、出演はしてないで前説要員で参加していたということなので、だから本当に本職の前説さんとして出てくるのは旗揚げ以来。うわーすごい贅沢。どんななんだろう、もうボケまくってんのかな西川さんは分かんないんですよね、そのボケていらっしゃるのかのどこまでがいらっしゃるのか、区切りがそうそうそうなかなか難しいですよね。今のは真面目だよみたいなのあったりする時だからえっつってそれちょっとお客様も楽しみかと思いますので、はいね、はい、これ見るだけでももしよろしかったら来てください、よろしくお願いします。これは一応1本目と2本目あるんですけども、はい、一応両方ともやる、はい、開始前に出てきて、うん、はい、行われますので、両作品見る方は、うん、2回おお、そうか、はい、すごいですね、ええ、4回見る人たちは4回見るってことそういうことになりますね、はい、でもね、楽しませてくれると思いますよ、西川さんは、ね、はい、毎回違うことをやる私もそんな気がします。そんなこと言うと怒られると思います、どうしようどうしよう、こんな勝手に言っちゃったみたいな、盛り上がってるってな毎回変えるとか ね, ね毎回変わるでしょだっていやでも、ね、かつて西川さんマイステージ違うギャグをやり続けるっていうね、ミラージュ、そうですよ、ミラージュ、ね、はい、それがビデオになって発売されるんですねそんなこともやった方ですから、はい、うん、最後の方はもう大変そうでしたらしいですけどね、はい、その時はミラージュです今回もどうなるかぜひぜひお楽しみください、はい、よろしくお願いします、はい、そしてですね、今回新たに発売される新作グッズの紹介したと思うんですけども、はい、バーンバーン出た、こちらがですね、こっちからかな、まず、はい、キャラメルボックスアリタイムスボリューム1無伴奏ソナタの DVD と、はい、こちら広くて素敵な宇宙じゃないかの DVD が、はい、発売されるということで、こちらはですね、僕去年やって初めて僕、いや初めてですかね、八百屋舞台というかこう、はい、斜めの舞台がね、斜め舞台で、ね、奥に向かって上り坂になってるんですね、そしたら次の舞台もいきなりね、そうなんですよ、花束をいきなり斜めでみたいな、ね、斜めで両方がいいんだ、はい、両方飲み物出てくるんじゃないかえ、どうする、傾いちゃうんだけどみたいなね、椅子に座ってるだけでしんどいとか、そうなんですよ、すごい斜めになるんですよね、こうやってこうだとか逆はいいんですけど、こう横に向いてこうだと、そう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 、なんかもう側近をこう突っ張りながらこうやらないすごい支えないとなんかねそうだよね、そうなんですよ、私も椅子に座っての芝居があったので、なんか斜めになるこういう微妙なね、なんかそんな苦労をみじんも見せていない、はい、全然さらっとさらっとやってますよね、もうこれまっすぐなんじゃないのこの舞台みたいな感じでやってますから、はい、でも照明が綺麗でね、そう床面が見えるとすっごく綺麗でした、そうよくサンシャイン劇場の2階から照明が綺麗って言うんですけど、これはもうピャーって1階席からでも、ね、はい、見えて照明が綺麗ですので、はい、あと音楽満載ですので、はい、ぜひぜひよろしくお願いいたします、はい、よろしくお願いします。おいくら万円ですか、こちらに書いてありますよ、4500円、はい、おいくら万円ってもう古いですかね、なんか僕もう行っちゃうんですよね、普遍的なものだと思います、私も行っちゃいますよ、おいくら万円、4500万円よろしくお願いします、よろしくお願いします。こちらですね、はい、3チームに分かれてやった、はい、すごいね、懐かしいですねこれ、懐かしい、ね、フォレスト、リバー、スロープという、はい、やりましたね、3チームに分かれてやりましたけれども、もう普及の名作と言ってもいいぐらい自分たちでやるわ、本当にこれ何円目になるんだろう、5円目ぐらいですかね、これね、これをやったの、あ違うかな、ね、あ普及の名作って書いてあった、はい、今自分で言いながらびっくりしましたけど、本当だ、はい、書いてあった、サンキャスで復活、こちらおいくら万円、5500万円です、はい、はいはい、3チーム見れてそうですよ、5500円、ね、はい、素晴らしいですね、はい、こちらリバーチームで石川さんの、はい、私そうでした、はい、はい、石川おばあちゃんと一緒に、ね、三浦さんがストーンチームっていうそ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 う石川さんの石を取ってずっとストーンチームだと思ってたらしくて、ね、フォレストとリバーとスロープの頭文字を取って FRS のに、そうですそうです、 FSS になるね、 FSS になっちゃう本当に勘違いなさってたみたいですごい面白いね、僕たち S だよねって言って、そうそうで稽古時間違うよねって言ってね
行って。いや違います違います。R です。私たちって。スローストーンじゃないの？リバーです。初めて聞きましたよって言って。そのストーンっていう言葉聞いてから、はい、しばらくもう離れなくなって。わかりますわかります。そうそうあそうだよねって思っちゃいますよね。そうそうあそこ石ストーンだから。ね、坂口さん覚えてる坂口さんマウスになっちゃうじゃないですか。そうですね、本当だそれだと大森さんがビッグになっちゃう本当だ、ね、BSM になっちゃう、ね、全然意味わかんないことになっちゃう何の話をしているのよ本当に3通りの役がありますで誰も被ってませんので全員ね、はい、別々の人がやってますのでこちらもぜひぜひよろしくお願いします。お願いします。そんな感じでお時間となりました。はい、こちらの放送次回お楽しみにしてください。それでは皆さん、はい、さようなら。